4節のところだけなのです。4節の後半に、彼らは純潔なものである。そして子羊の行くところへはどこへでもついていく。この箇所なんですけれども、今年は私たちの教会の標語は個人伝道、主の証しをしましょうということが掲げられています。私たちが自分の親やまた息子娘、子供について、孫について他の人にお話ししようとする場合に、その親や子や孫の様子をよく見ていないと話ができないんですね。確かうちの孫は10歳ぐらいだったでしょうなんていうような不確かなことを言ったりしますけれども、主イエス様について証しをする時も、その主イエスが歩まれた道、その生涯っていうのをよく知って体験しなければ上辺だけの話になってしまいます。教会っていうのはいいんですよ、こういうところですよとか、聖書にはこんなことが書いていますと説明はできても、もしその言葉の中に生きていなければ人の心を打つことはできないのです。そしてこの子羊の道のことについて何ヶ月か学んでいきたいと思うんですけれども、この救いに至る信仰っていうものが実際の日常生活で表されておる、表されることができる道が子羊の道なのです。この子羊っていうのはイエス様のことですけれども、子羊の宮の跡と呼ばれるんですね。イエス様の生涯を読んでいくときに、それは子羊、イエス様の宮の跡と呼ばれます。そこで私たちはどんな歩みをなさったか、どんな事情で十字架におかかりになったか、そういうふうなことの意味を理解します。そして、イエス様が私の罪のために死んでくださった、私のできないところができるようにしてくださったというその力を知って、イエス様の後に従っていきたい、イエス様のようになりたいと歩むことですよね。そしてこの十字架っていうのは罪の許しを表しますけれども、もっと深い意味があるのです。それは自分のエゴ、自我っていうものを捨て去るっていうことが十字架なのです。主ご自身が開かれた道です。なぜなら主が自ら備えられた道が子羊の道だからです。そして私たちは先ほども申しましたけれども、主ご自身の御足の跡をそこに見ることができます。イエス様のお弟子であったペテロは何と言っておられるでしょうか。私が読みますからお聞きください。あなた方は実にその御足の跡を踏むようにと召されたのです。キリストもあなた方のために苦しみを受け、御足の跡を踏み従うようにと模範を残された。キリストは罪を犯さず、その口には偽りがなかった。もし私たちが嘘も方便で偽りを言うならば、もうキリストの道には歩いていません。そしてその罵られても罵り返さなかった。悪く言われても口変化しなかった、言い返さなかった。苦しめられても脅かすことをなさらなかった。今あの人あんなこと言ってるけど、今に見ておりなさい、あの人だってそんな目に遭うからっていうような心は持たなかったと書いてるの。なぜなら正しい裁きをする方に一切を委ねておられたからです。この子羊の道では誰も不平を言わないのです。私は誰からも理解されていない、私は一人ぼっちなんだ、何のために子供を育てたかわからないとか、いろいろ世の中の人は言う人がいますけれども、そういうふうな不平は言いません。
あるいは私は誰も私に関心を持ってくれていない、私のことを誰も心配してくれていない、あるいは誰も声をかけてくれなかったとか、いろいろありますよね。そういうふうなことは言いませんと書いています。私たちの日常生活、なぜ人が救われませんか？教会でいい話を聞いて帰ります。でも家に入った途端になんだかんだと不平を言って、どうして子羊の道を示すことができるでしょうか。イエス様はすべてのことを神様にお任せなったと書いています。私たちの主が私を理解しておられる、私の心に平安を与えておられるっていう信仰に立つときに、子羊の道がもっとはっきりと見えます。羊は羊飼い以外には自分が知られたり理解されたりすることを求めません。イエス様に理解されたらいいのです。でも私たちは肉なる人間ですから、あの人が私のこと分かってくれたら、この子供が私のこの切ない気持ちを理解してくれたらと、他に求めやすいですよね。でも羊には自分の羊飼いの足跡だけを見て、その声を聞くだけで十分なのです。皆さんもよくご覧になるでしょう。サウジの道を歩いていると、お母さんに抱かれた道端に座っている女の人がいます。でもその子供はお母さんに抱かれているから、あのおばさんについていったらいいなとか、あのおばさんきれいな服着てるからお金持ちだからこの子供になりたいとか決して思いませんね。お母さんに抱かれているからです。満足があるのです。私たちもその羊飼いであるイエス様の声をだけ聞いて、それで十分なんですと今年も言っていきたいと思うんですね。もし子羊に従うっていう意志です、考えです、心です思っているならば、私たちの道はどこの道であっても備えられた道です。なぜならあそこでもここでも至るところ自我に死ぬ機会があるからです。私が分かってもらいたい、私の言うことを通してもらいたい、私のこの切ない気持ちをと言っている限りは子羊の道じゃないのです。自我に生きているからです。私じゃなくてイエス様、あなたが私のすべてをご存知です。今はこんな寂しい気持ちを持っています。今はこんな弱さがあります。でもそれであなたが知ってくださるだけで十分ですと進んでいくとき